どうも、オーナー竹正でーす。ということで、11月の13日、恵比寿リキッドルームで行われます。約1年半ぶりのアラスカジャムワンマンライブに向けて、皆さんアラスカジャムね、初めて来る方も多いと思いますので、予習動画的なものをね、今から撮っていきたいなと、思っております。この動画さえ見ればアラスカジャム初めての方も絶対に楽しめる。まあね、アラスカジャムのライブは全然そういう予習とかしなくても、ボーカルの信玄さんが素晴らしいアシストをね、ライブ中にしてくれますので、全然楽しめるのですが、今この動画撮ってるのが11月10日18時なんですけれども、あと、11、12、13、3日後でしょ？ 3 日しかないんだけれども、まあ、せっかくだったらね、その、13日まで、恵比寿リキッドルームまでワクワク感もね、一緒に、どんどん、高揚させていきたいなっていう、この動画を持ってね、見ながら一緒に、ワクワクしていきたいなっていう、そんな気持ちも込めて、予習動画というものを撮ってみようかなと思っております。まあ、この動画を撮ることによって、セットリストが、大方バレてしまうんですけれども、関係ありません。アラスカジャムが、ほぼほぼ、全曲やるつもりで、いますので、バレようがバレまいが、お構いなし。ということでね、まあ、結構ね、オーラルのアキラが、まあ、サポートベースをしてくれるっていうことで、オーラルファンの方も来てくれるみたいなね、コメントだったり DM をいただきつつ、この間、アキラのインスタライブを僕コメントで参加させてもらったんですけど、なんかどこで声出していいのかわからないとか、どういう風に乗っていいかわからないっていう声が、ちらほらあったり、まあ、あとはなんだろうな、その初めて行くバンド、あまり知らないバンドだから、ライブやっぱ行くの控えようかな、ちょっと気になっているけど控えようかな、みたいなね。そんな声も結構ちらほら見えたので、本当に、全然そんなお構いなし関係なくね、来てもらいたいなと思いつつ、もうね、すでに行こうと思ってる方は、この動画を見れば、よりバッチリ楽しめるんじゃないかなというね。そんなものになっておりますんで、ちょっと長くなっちゃうかもしれませんが、お付き合いくださいませ。ガンガンアラスカジャムのその13日恵比寿リキッドルームでやる曲をね、今流しながら、ここでこうやるよ、そうすると楽しいよ、みたいなね、感じのことをね、僕がレクチャーしていきたいと思います。まずは、新曲、ゴーストピーポー。この曲は絶対やりますよ。そりゃそうですね。つい先ほどね、ギター解説動画の方も上げたんですけど、今日は別に乗り方は自由です。あ、そうそうそう。ポイントとしてはね、アラスカジャム。まあ、僕はキートークってバンドで他にやってますけども、キートークだとね、ボーレイヤー、ここはね、サトシが言う。まあ、これも言って、でも言っちゃいけないところじゃないんで。オッケー、ここで別に俺僕言ってますけど、別に言っちゃいけないところないんで、一緒に言ってもらって、おめがし！ここはアキラ君言ってますけどね。一緒に言ってもらって全然問題ないんで。この後の感想とかね、あ、そうそうそう、キートークも、キートークはギターで噛み手でしょ。で、ここから、ふわっ、はい、待って、ちょっと、これ喋りながらやってるとわけわかんない。ちょっと待って。ここね、ここ大事、ここ大事よ。へい、へい、へい、2回。その後、すぐ、すぐ来る。もう一回来る。へい、へい。ここ言ってほしいね、みんな。みんなで一緒にいたい。で、この後、集まれ、我々、ゴーストピーポー。集まってこい、幽霊たち、亡霊たち、ゴーストたち、集まってこいということで、集まれ、我々、ゴーストピーポー。ここはね、信玄、ボーカルの信玄以外の3人がね、ライブのコーラスでも言いますけれども、言えるなら、リキッドの来るみんなとも一緒に言いたい。ここも言いたい。集まれ、パリパリ、ゴーストピーポー。集まれ、我々、ゴーストピーポー。朝までパリパリゴーストピーポー。この二つしかないので、簡単です。もう一回いきます。できたらこの後みんなでジャンプしたい。お構いないぜ。そんでね、さっき言いかけてたのは、キートークだと僕いつも立ち位置がね、カビ手なんですけれども、アラスカジャムだと下手です。そしてアキラさん、オーラルだといつも下手ですよね。僕がカビ手に行くってことは、明らかにアキラさんはカビ手に行きます。
そういうことでね、アキラ見に来たけど俺がいるじゃないかってことにならない立ち位置をねちゃんと説明しておきます。そしてね2番でも来ますからね。朝までパーティーパーティーゴーストピーポー、集まるワルワルゴーストピーポー、朝までパーティーパーティーゴーストピーポー。ここちょっと変わるんですよ、あの大サビ最後はね。 さっきまではコーラス隊が言って信玄のラップみたいな感じで、そこがね入れ替わって、それ信玄が歌ってコーラス楽器隊が3人言うんだけど、ここもみんなで言えたら楽しいんじゃないかなと思ってます。ここがねシラブズイエイエイゴーストピーポー、シラブズイエイエイゴーストピーポー、 We will rock you ゴーストピーポー、 I love you, I need you ゴーストピーポー、 ゴーストピーポー、 ジャンパー、 ジャンプしようぜ。 OK、 She loves you, yeah, yeah, ghost people. We will rock you, ghost people. I love you, I need you, ghost people. ですね。ここは大サビなんでガッツリみんなで行きたい。もう信玄さん面白い歌詞を書いてますよね。だからまあ、いろんなね、幽霊たちが集まる、今までのね、音楽的な偉人たちも集まって一緒に音楽楽しもうぜみたいな感じでね、そういうのをパロディにしてる今までのね、過去の名曲たちが、ここの、まあ、ちょっと歌詞、サブスクで歌詞見れるんで、見ると表記とかでわかると思うんですけど、She loves you, she loves you の you がね、幽霊になってたんで、そういうなんか結構、ユニークな遊びをしてますので、チェックしてみてください。もう一回行きましょう。She loves you, yeah, yeah, ghost of people. We will rock you, ghost of people. I love you, I need you, I ghost of people. Ghost of people, jump! 腰が痛いけどジャンプ。 AJ スウェット売ってるよ、4500円、これネイビー。 AJ やばい、このペースでやってたらすごいすごい長い動画になるけど、次じゃあ新曲いくよ。またもう一曲ある。ハウリン、この曲は割とみんな参加っていうよりはもうイエーって感じです。スーパームーン、サビがあって、そこでフーッフーッフーッっていうのがあって、そこはね、みんなで言ったら多分楽しいんですよね。ちょっと飛ばしますよ。ちょっとこれフルシャクで流したらとんでもない曲があって、サビのフーッフーッ一緒に言いましょう。いくよ、フーッフーッあります。こんな感じで2番で、かっこいいねこの曲も。新曲ハウリング、離れた仲間とも音で共鳴するというね、そういう意味が込められてると。新曲さんはいきましょう。ここね、はい、これ2番線のフーフーフー一緒に言いたいですね。からのアキラからアキラのベースソロ、完全にベースだけで、この後大サビの頭も言います。でも中は言わなくて、まずケツ言います。ケツ言わない、本当はあったんだけど、なんかくどいからしてなくした場所。この後言う、
ね。こんな感じで、どんどんいきますよ。はい。これまあ、セットリスト順ではないの。曲順ではないので、まあそこら辺はね、13日楽しんでいきましょうっていう感じで。曲目はほぼほぼバラしていきます。ほぼバラしていくスタイル。いやー、次はね、アナスタジアムで一番人気曲、ファッション。アコギのチューニングが微妙に違う。この曲は、あれだね、信玄が X で上げてたけど、2番のコンバースのところはね、がっつり知りたいね。割とクールに聴いてるんで、サビとかはね、アキラさん、コーラスもやってくれてます。サポートとは思えない仕事量、ありがとうございます。もう約20曲ぐらいね、やるんですけどもね。全部覚えてくれてすごいですよ。コーラスもやってくれて、あと今までのアナスタジアム知ってる方はありますけどね、実は結構僕もコーラス今回練習して、今までやんなかったとこもね、入ってます。その辺も楽しみ。で、まあ、2番、こんな感じでハーフビートで、イエーイ。こういうなんかで信玄がガヤ入れてんのはなんか真似しても全然楽しんで、ダーナス、まあ言っても言わなくても、この後ね、この後コンバース、ここコンバース、これはみんなで言いたいですね。リキッドのみんなで、何でもファッションはそんぐらいかな。この曲は冒頭に身を委ねて楽しんでほしいですね、皆さんとね。まあ、ギターソロもありますよ。ラストエーメロみたいなのがあって、そこを一番エーメロと同じラップやってるんだけど、まあ、ここはみんなで最後わーっと盛り上がりたいみたいな。シャワシャワ浴びたらバンドフルデイズ、まあ、この辺が覚えられてたのよ。フォーイエイエイ、うわー、この辺は自由です。基本的にアラスカジャムのライブは自由なので、ダメなことは人に迷惑をかけること以外はないので、思い切り楽しんでいきましょう。 OK。 そして My Vintage、 これはね、僕のこのこれ、このね、初年度1961年のギブソンのこの SG ヴィンテージギターをモチーフにして作りました。マイヴィンテージという曲です。で、かっこいい。このギタリフかっこいいでしょ。このギタリフもかっこいいし、一番最初のあのベース、あれはもう浩平がね、もともといたベースのアラスベダムのベースの浩平が作った最強のベースリフだと思ってるんです。それをアキラが引き継いでね、アキラ節で弾いてるので、そこら辺もね、お楽しみですね。あ、サビ一緒に言いたいですね。ビビビビビンテージ、いやっていうのこの後来るよ。ビビビビビンテージ、いやビビビビビンテージ、いや僕はちょっとギターが忙しくて、いやしか言えませんけれども、ビビビビビンテージ、信玄はエイジって上がってるけど、まあみんなご自由に。あ、このリフ好きなんですよ。はい、こんな感じでかな、ヴィンテージは。あとはサビだね、サビのヴィンテージいきましょう。次いきます、東京アンダーグラウンド。これもアーゲナンバーすよ。
そう、なんか DM に来てましたね。あ、なんだっけ、ツーステップスカダンスしててもいいですか、アラスカちゃんもない。もう自由に。この曲。俺もアラスカジャムのライブ見てえな。聞くのも楽しいけど見てえ。そんなライブやってます。僕もね、いつも浩平がね、あのハモやってくれたのでね、アキラやってくれる。はいはい、サビちょっともう喋ってたから、ちょっと待って。サビはヘイヘイで、最後エビバリゴーゴーっていうゴー、ここね、ここ行きたいですね。ベースのスラップ、これまためちゃくちゃかっこいい。埋める。こんな感じで、基本的なこの曲もサビですね。はい。ギターソロ買って練習しとこう。フレットが足んない。こんなソロですね。あとは、ドケツのリフ行くところで、ワン、ツー、スリー、フォーっていうのがあるんで、ここもみんなで言えたら楽しいですね。ここ。Yes! 続き、Pump It Up!これで、あの、基本的にあの、ランキング順になってるんですよ、今。サブスクの、Spotify のランキングから。これ、最初に言っときます。Pump It Up は、あ、もう最初に言っときます。3曲目やります。この曲マジでガヤ多いんで、これマジみんなでね、なかなかやっぱアラスカジャムライブがほんと少ないから、本当はね、これライブをやりまくってみんなで作り上げていきたいところなんだけど、ライブがやっぱいかんせん少ないもので、やっぱこうやってネットでネタバレをしながら発信させていただいて、そして、最高に、いい空間作りたいなみたいなのあるんで、もうネタバレします。この曲3曲目にあります。 Pump It Up マジでガヤ多くて、一緒にやりたいとこ多いんで、ちょっともうね、最初から参加しちゃってもいいぐらい。あーいやグー、この後も AJ って言いたい。エイジェー牛タンテンションスーパーセント集団結構。ここはね、がっつり言えたら楽しいですね。はい、この旨味は牛タンテンション、この熱量はスーパーセント、この一体感は集団結構。牛タン定食スーパーセントを集団下校。3日前になんていう情報量を覚えさせてるんだって話なんですけど、もうやるからにはやります。やるからにはとことんやります。もう一回いきます。もう一回いきます。牛タン定食スーパーセント集団下校。この後もね、みんなジャンプしながら、ジャンプでは手上げてる。さあ、ここもね、もういろいろある。パンパンパンピラ、これも一緒に言いたいですよね、サビ。パンパンパンピラ、デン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 、お手上げついてる、クラッカッカ、ここで3回クラップ。これ楽しい曲なんですよ。このス
クラッチ3回。これとうーんあーやみんなで言えたら楽しいと思うんだよ。あんまね、こういうなんかレクチャーする動画ってね、どうなんだバンドとして出せえかなみたいなのもあるんだけど、もうそんな言ってられない。せっかくやったらもっとみんなのね、楽曲の理解度をね高めてもらって、一人一人がね高めたら、まあより楽しいと思うんだ。初めてでも全然楽しめる、それは問題ないんだけど、せっかくだったらこの動画見てる人はなんかね、恥ずかしがらず声出して、あ、ここもうね、ここあれもこれも欲張りすぎ、あれもこれも欲張りすぎって。これキートークの結構デザインとかやってくれたナミちゃん。アラスカジャムもね、この、このサードアルバムか。Be Young, Be Happy っていうね、アルバム。で、デザインとかやってくれてるんだけど、レコーディング遊びに来てくれて、声まで撮ってくれた。あれもこれも欲張りすぎ。これあれみんなで言いたいんですよ。これ難しいかな。ちょっと。どこでなんか、ちょっと待って。この後この後あれもこれも欲張りすぎ、毎度お騒がせします、あれもこれも欲張りすぎ、毎度お騒がせしますです。やること多い、やること多い、ちょっと後でまた今日の流した曲じゃのタイトルで、ね、概要欄に、あれもこれも欲張りすぎ、毎度お騒がせします、 OK。 これね、これもだからこういうこと言ってくださいとかライブで煽れないから、もう知ってないとできないことなんだけど、ちょっと、ね、一瞬できたらおもろいかなと思っております。あともうサビは一緒、サックス一緒だね。あとはもうライブで見ながら、でなこれやばい、やれなかったらどうしようってことはないんでね、全然やれなくても全然大丈夫だし、別に棒立ちしようが大人見しようが後方彼女面で見てようが何でもいいんですけど、でもこうやって参加型のライブ楽曲にもなってるんで、せっかくやったら参加してもらったらそれはそれで楽しめるとは思うの で参加の仕方がわからないよっていう人用にもね、こういう動画を撮ってるんでね、そういう感じでございます。ちょっと今どんどんね、ゴーストピーポー、ハウリング、ファッション、マイヴィンテージ、東京アンダーグラウンドで、パンプイットアップ、パンプイットアップ、通称パンピラ、パンピラって呼んでもパンピラね、パンピラまで来ました。概要欄にね、曲順書いておきますので、ちょっともうこれ多分編集してられないので、このもう取って出しになりますから、ちょっとまたその辺は後でチェックしてみてください。さあ続いては少年の時。でもスカでもうステップ踏めるようなナンバーなんですけれども、一緒に行ってもらいたいとか、サビかな、サビはシュッシュルシュッシュルパリラヘイヨ、シュッシュルパリラヘイヨっていうね、そういう言葉、謎の言葉がありますので、その謎の呪文も一緒に言いたいなと思っております。サビまで飛ばします。サビ後半だね、サビの頭からとかいいか、もうこの後来るよ、サビ後半から。いや、シュシュルシュシュルパリだへよ、簡単なね言葉です。もう見よう見まねでこうやって踊りながら、シェシェレシェシェレパリだへよ、シェシェレパリだへよってね言ってもらえたら、非常に楽しいんじゃないかなと思ってます。大丈夫、まあ忘れちゃっても大丈夫、なんかこれ一回でも見てたら、あんなこと言ってたら、あやってみよう、シューシューってやればいいの。この後ね、これ信玄がね、X でも言ってましたね、栄養っていう、痛みも悲しみも全てが栄養。信玄さん、いいリリック書いてますね。 2A のここはね、もう僕らも煽りません、僕らも煽らないんで、もうみんなの栄養が欲しいです、栄養ボイス欲しいです。ここ 2A からもう一回来ますよ、 2A からね。
ここね、またドラムサトシとアキラの絡みがかっこいいから、これドゥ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 って、そこも注目ね。そして密かで地上から伺いに成長、愚かなノロマだと笑われようと少年は知っていた。痛みも悲しみも全てが、えいよいいですね。音源はシンゲンが入れてるね。それそこ、それそこ、まあ、あとはまあこの後またサビがあって、Yes! でギターソロあって、またオチ B があって、ラスサビ行くんですけど、これがね転調するんで、みんなキー高くなるよ、よろしく。キー高く、キー高くなるから、キー高くなるから、キー高くなるから、シャラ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 パリのヘイロー、シャラシャラパリのヘイロー、シャラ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 パリのヘイロー、シャラシャラパリのヘイロー、シャラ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 パリのヘイロー、シャラシャラパリのヘイロー、ずれてパリのヘイロー、シュシュルパリのヘイロー、シャシュルシュシュルパリのヘイロー。ここいいね、最後みんなだけで言えたらいいですね、最後ね、シュッシュルシュッシュッパリだへよ、少年と木でした。続きましてはお酒のナンバー焼酎でございますけども、わああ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 あ、ここまず痛い。最初ちょっとね、俺とサトシのクール。でてテレレテル、でてテレレテル、でてテレレテル、こういうのあって、でてテレレテル、わあああああああ、これ来た、これみんな来た。ここちょっと。盛り上がりますよ、焼酎を言って、この曲もね、結構あるんだよね、ガヤがね。まあこれもう言え、もう覚えてたら、でなんか俺らもガヤで入ったりしてるから、それを見よう見まねでなんかね、言えたら言うし、言わなくてもわー楽しいって感じになってくれたらいいんじゃないかなと思っております。ここね、歌詞ちゃんと見てほしいですよ、みんな。焼酎の名前がめちゃくちゃ隠されてるんですよ、面白いですよ、この歌詞。ここシャーマン、ここね、ここシャーマーと言いつつ、今日もボトルごといただく焼酎、ルーキー、ルーキーね、ルーキー、ほらまだまだドンスタート、あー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 イエーあーイエー、でその後フッフッ、この辺もね、みんなで行ったら楽しいですよ。ルーキー、ルーキーね、ルーキー、ほらまだまだドンスタート、パリピポンは今もできない、フッフッ、メンバーがね、ムーストレート違う人が担当してるんですけどね、ここがわーまちゃまちゃ、わー酔っ払ってます、酔っ払ってます、酔っ払って、その後これみんなで言いたいですね、わーわーわー、でギターソロがありますと、こんな感じで、まあ、この辺がよ、まるで地球、めちゃくちゃ酔っ払ってる、まるで地球、ここクラップ、もう一回、もう一回、サビ前半はもうね、わちゃわちゃ、後半からおおお出てくるんで、うわあああ、うわあああ、守りたい、おあああもうベースこの酔っ払ったようなギターソロ、これはもう当日どんなソロが出てくるか、僕もアドリブなのですごく楽しみにしておりますけども、こんなソロがあって、これドラムソロがありますから、山下さとしの見せ所、かっこいい、かっこいい、かっこいい、毎日
まあ、こんな感じですね、焼酎。そうだね。ラストサビも大体同じような感じで、うわーあーあーみんなで言えたらいいなと思っております。続きまして、カミナッチャ。カミナッチャは、カミナッチャは、カミナッチャはあれかな。パーリーってとこ言えたらね、楽しいんですよ。サビとかはね、今まで神経だけだったのに、今回僕のヒップホップ、ヒップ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 ハビットンスタップっていうのを被せようかなと思ってます。ヒップホップ、ヒップヒップヒップスタップ、ヒップヒップハビットンスタップっていうのを被せようとね。誤解の成果でギターを弾きながらちょっと歌えるようになった。ピッチが合わないけど。この後ね、大サビでね、テテレテレテレパーリーっていうとこあるんで、そこだけ。やったファンキーマシーン。そこだけね、まあ、俺らも言うし、みんなも言うたら楽しいし。パーリー！ちょっとタイミングむずいんですけど、カミナッチャ、カミナッチャ、パーリー！まあ、音源にも入ってるんでね、聞けばわかる。もう一回来るか、もう一回来る、後半にもう一回来る、パーリーにもう一回来る。パーリー。ここね。イエス。このぐらいでしょう。続きまして、マイコンバース。サビがね、ヘイっていうのがあって、ここをみんなで言いたいですね。ここサビです。シンプル。ヘイをみんなで言いたい。あとはあの本当ね、でも、まあ、こんないろいろ言ってますけど、別に全然本当覚えられなくても大丈夫ですし、まあ、話半分で、ああ、なんかリピート楽しみだなぐらいにね、捉えてもらえればこの動画ね、いいので、あ全部覚えないとってことではないので、ね、全然そんなことないんで、あの心配なしなくて大丈夫です。で、ライブ中に、あのボーカルの信玄がね、もう、がっつり、ここでヘイって、ヘイみたいなね、そういう、なんていうの、レクチャーとかアドバイスじゃない、なんか、ライブ中に、こういう風にやったら やろうみんなみたいな感じのね、声かけはしてくれるので、全然そこに身を委ねて、その場の瞬間をただ、ヘイっつってね、楽しんでいければいいんじゃないかなと思っておりますんでね、よろしくお願いしますよ。はい。ヘイ！はい、ということでマイコンバースでした。ヒーローの最後にしようかな。マイコンバース。イエス！シャンパン！お酒のナンバーが、お酒のナンバーがいっぱいあるんですよ、アラスカジャムには。アラスカジャムにはお酒のナンバーがいっぱいある。まあ、これはね、もうね、本当に、曲中にすごい何回も出てくるんで、わかりやすいです。もうシャン、なんだなんだろう、シャンパンと信玄が言ったらみんなでシャンパンって言うだけ、ただそれだけ。アビギナフィーヤ、今日はフィーダー、この後シャンパン、これみんなでシャンパンって言いたいですね。上げてくるシャンパン。あとね、このビートに委ねて、もう基本的にはね、ドラムのシャンパン、ドラムのサツゴがね、とんでもなく心地いいグループのビートを叩いてくれて、身を委ねて楽しんでもらえたらいいなと思ってます。シャンパン。ここら辺はもう、感じかな。ちょっとやばい、俺もね、これもうやってるととんでもない時間の動画になっちゃうから、もう今すでに34分撮ってるからね。で、シャンパンもそんなもんかな。うん、シャンパンってみんなで言いましょう。言いたいねっていう感じです。あー、これブルーって曲がある。このメロディー一緒に言いたいですね。まあ、これもね、ララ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 ラ、すごいシンプルなメロディーです。これはまあ、みんな覚えてたら、歌えたら一緒に歌おうぐらいの感じでいいんですけども。ラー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 ラ
くね、言うなれば適当なメロディーでいいってとこかな。あれかい、幸せなんて意外に単純、悲しみの夜を踊ってたいやなら、おえおえおえお、それだけでテラッカーを分けてステンダーを見ながら、ああ、みんなで歌うって感じだよ。サビだね、とにかくサビです、サビ、まあ、これはね、サビはね、本番でもレクチャーあるんですけど、イエイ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 、音程なくてね、音程ない、イエーイ、やばい、残りバッテリーが 10% しかない。まあ、って感じですね。あとララララって歌ってるところはみんなで一緒に歌えたらいいなと思ってますよ。アニモーズ、ううあー、この曲もね、まあ、もう身を委ねてください。 A メロ、 A メロで一緒にいたいですね。オーイエー、アーイエー、フー、ヘルイエー、この4つ言いたいですよ、みんなで。オーイエー、アーイエー、あ、フーじゃない、アー、アーかな、アオです。アオ。Hell yeah。Yes。でサビがね。フーフーっていうのもまあ一緒に言えたら。まあうちらも言ってるんですよ。フーフー。フーフー。フーフー。こんな感じです。まあ、あとね、ライブ中のね、いろんなレクチャーあると思うんですけども。まあ、みんなでね、出したらより楽しいし、まあ、アラスカジャマは本当にね、同期、パソコンの音で事前にね、声を出しておくみたいなこともね、やっていないので、みんなが参加するとよりね、参加感が出るというか、まあ、同期とかパソコンで出てたら逆にね、みんなの声出ててもあんまわかんないみたいなのがあるんですけども、だからなおさらね、みんなの声が多分際立つと思うんで、出れば出るほど。まあ、それですごくね、この、アラスカジャムのおもろいところなんじゃないかなと思っておりますよ。アラスカファンキーフォー。これもサビですね。これも信玄に合わせて。これだけです。サビ合わせてこうよみたいなね、そんだけです。レボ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 は、このサビの折り返しとケツにレボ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 ってあるから、これみんなで言えたら楽しいですね。サビサビね。プルルルルル。レボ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 。まあこれはもううちらも歌ってるし、言えたら楽しいよってだけ。レボレボレボ。そうだね、ケツはレボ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 。メロちょっと変わるね。はい、そんな感じでレボレボ、がありつつ、あとはウイスキーウイスキー、これはねサビかな。昨日の酒も今日の酒で寝かし込め、まさらまさらに戻れない、なんて踊れない、スイッチ、ツイッチ、月とパーティー、月の朝まで味のない今夜は危険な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 、ウイスキーウィスキー、ヘイイエイ、ウィスキー、ウィスキー、ヘイイエイっていう感じでね、これは
メンバーのガッチーウイスキーウイスキー言ってますけれども、あもう相手の方が怖いんじゃないんですけど、まあ全然言っても言わなくてもって感じです。まあということで半分以上ね、13日のネタバレでもありつつ、まあそうだね、どの曲聴けばいいか分かんないみたいな人もいると思うのでね、今言った曲は全部やりますんでね、なのでここは聴いてもらいつつ、まあちょっとこの動画見てもらった方は、ああなるほどここで一緒に声出していいんだぐらいのね、そんなに言わせて声出してダメだよってことは本当ないんで、別に間違えようが関係なくて、ああ別に、ま、なんか変なこと言っちゃったみたいなね、そんなの気にしなくてよくて、割とみんなの声も含めてアラスカジャムの音楽完成すると思っておりますんで、はい、ということでね、もう40分にもわたって僕喋り続けてレクチャーし続けたわけなんですけれども、すいませんね、長くなってしまいまして、ということでとにかく11月13日の恵比寿リキッドルームにみんな集まってきてもらいたいという、そういう気持ちが強く強くあるがゆえのこの動画でありました。もうチケットね買って楽しみにしてるよって方は楽しんでいきましょう。そしてまだチケットを持ってないけどって人はチケットが12日いっぱいまで買えるのかな、多分ね。E プラスで12日いっぱいまで買えて、で、本番13日ですけれども、11月13日の18時半オープン、19時半スタートでね、やってますけれども、当日券も絶対出ます。で、19時半からだいたいまあ90分ぐらい、21時、もしかしたらもうちょっと行くかもしれないんですけど、だいたい90分ぐらいのライブなので、とはいえ、途中から来ても絶対楽しめるし、次のライブ決まってないんですよ。で、次ライブ、いや、絶対やりたいしやるんですけど、いつになるかわからないので、だから僕こんなにね、告知もしてるし、動画でも発信してるんですが、絶対来てもらいたいなと。まあ、公平が抜けちゃって、新しいスタイルのアラスカジャムにはなってるんですが、サポートベースでね、ジオーラのシガレツから明らかにアキラさんも来てくれるということで、なかなかないからね、こうやってアキラがサポートで来て。で、そのアキラサポートで入ったアラスカがまたすごく面白くて、すごくかっこいいから、で、アキラと一緒に作った曲もね、ハウリングと、ゴーストピーポー2曲あるし、もうとにかく、すげえライブになること間違いないから絶対来てほしいなっていうので、もうこんなしつこく言ってるわけでございます。でね、途中から来ても絶対楽しめる内容になってますんで、もう仕事、なんかストーリーとかいくつも言ってましたけど、僕がね、19時半に仕事終わるんですよ。20時に仕事終わるんですよ。もう着くとき20時半ですよ。それでも、まあ、チケット代払う分全部楽しみたいっていうのがありつつも、チケット代分も楽しみがそこには絶対積もってると思うんで、もう遅れてでもいいから来てほしいし、まあ、遅れない方がまあ一番いいんだろうけどね。まあ、っていうぐらい。で、あと当日も、あ、当日なんかやっぱ行けそうだなって、当日券あるんで来れますんでね。まあ、とにかく来てもらいたいって、そういう気持ちが僕からのね、思いで伝わればいいなと思って、この動画撮っておりました。で、始めてくる方も全然、何も怖いことないよと。まあ、この動画見れば、あ、こういう風になればいいんだ、こういうところで声出せばいいんだ、みたいなありつつ、あ、別に、それは別に覚えてなくても大丈夫なんでね。覚えてなかったら覚えてなかったで、全然楽しめますし、まず、あ、この動画見てなくても、基本的には楽しめるんですけれども、まあ、この動画開いてる人は、まあ、そう、より楽しもうと思ってる方だと思いますんでね。がっつり、11月13日、恵比寿リキッドロムで楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。バイバーイ。